中年オタッキーです。今日はね、お待ちかねというか、このキャノン F1 とね、ニコン F2 のね、徹底比較ということで、ね、予告してましたけど、伸び伸びになってましたけど、それをやっていこうと思います。キャノン F1 ね、ニコン F2、同じ時期をね、まあ、戦った、プロフェッショナルカメラ、になりますけどね、どちらもね、良いカメラですし、使いやすいカメラであります。今日はね、どこがどう違うのかっていうのをね、詳しくやっていこうと思います。それでは動画、スタート。はい、キャノン F1 とニコン F2 をね、比較していく前にね、その前の歴史っていうのね、どんなものか、多分知らない人が多いと思いますが、まずこれはね、キャノンフレックス RP っていうカメラになるんですけど、キャノンはね、59年に、キャノンフレックスシリーズ、これは60年に登場した RP ですね。59年に、キャノンフレックスシリーズっていうのを、ね、登場させます。キャノンフレックス R っていうのがね、一応フラッグシップ機になっていくのかな。これ R マウントっていうね、マウント。マウント形状はね、実は FD マウントと同じなんですけど、それで出た次の月に、発売されたのが、これはちょっとフォトミックになりますけど、ニコン F ですね。たった1ヶ月でね、ニコン F が出てきて、圧倒的なね、性能差にね、ニコン F がね、その市場を席巻するわけなんですね。どこがどう違うのかっていう、いうことなんですけども、設計がね、ちょっとかなり、進んでいたようです。ニコンの方がね。キャノンフレックスもね、別にね、悪いカメラじゃないと思います。使い勝手。下にちょっと巻き上げのレバーがあったりとか、ありますけど、じゃあどう違うのって言ったら、キャノンのね、R マウントはね、レンズの絞り値をカメラに伝えるものを何一つ持ってないんですね。つまり、露出計がついているモデルは、その光を測って EV 値が表示されるだけで、カメラマンはその EV 値をもとに、自分で考えてシャッタースピードと絞りを、設定するという形になります。ニコンの方はどうかというと、もうね、皆さんご存知のこのニコンのガチャガチャがね、カニの爪がついてるんですね。で、ニコン F の方はね、完全にマニュアル露出になるんですけども、このフォトミックはその、ファインダーの中でね、絞り値、とシャッタースピードで露出を合わせて、今適正露出だよっていうのがね、わかる構造になってます。フォトミックもね、初期のものはね、外部露出系とか、を使ってるみたいなんですけども、ちょっとあと、フォトミック FT かな、のあたりからは、もう TTL、スルーザレンズ式、レンズから、入ってきた光で、カメラ内で、速攻して露出計の数値を決定するという、先進したものになっていきますね。キャノンはね、このスルーザレンズ、TTL 速攻というのがずーっとね、遅れていきます。他のメーカーがどんどんね、開放速攻になっても、キャノンはね、絞り込み速攻をずっと続けるんですね。で、その後のね、キャノンが開放速攻を実現して直後には、各社はね、TTL ダイレクト速攻というのをね、実現してキャノンを上回っていきます。キャノンはその速攻方式に関してはずっと遅れていくんですよ。キャノンはね、その一眼レフカメラの性能としてはね、ダメ出しを食らうんですね。もうキャノンは一眼レフカメラを作る能力がないとまで世間に酷評されてしまいます。で、レンジファインダーカメラの時代が、終わりを告げてね、キャノンは売れるカメラを持たなくなってしまうわけですね。かなり窮地に立たされます。そこで出てきたカメラがこれですね。これはね、
以前も動画で紹介しました、キャノネット初代になりますね。これは今持っているのはこのキャノネット初代の後期型になりますけど、当時ねその普及カメラがね3万円前後だった時代、に、キャノンというね高級カメラ、一応高級カメラメーカーとして知られたキャノンが、1万8800円で普及機を出してきて爆発的に売れるんです。もう、2週間分の在庫を初日用意したんだけど2時間で売り切れちゃったっていうぐらいのものすごい勢いで爆発的に売れまして、キャノンはそこで企業としての、体力をつけます。もうねもうかなり傾いていたのをねキャノネットに救われたわけなんですね。で確か1963年だったかなキャノネットが出たのが。でもうね66年には、キャノンニューF1の開発をスタートさせるんですね。でこの間ねキャノンがどうしたかっていうと、エントリーモデル、中級機モデルのね販売にねものすごく力を入れます。こういうカメラですね。これはねキャノン FP になりますけど、比較的安くてね、使いやすい、カメラを、どんどんと販売、たくさん販売していきます。いろんな種類を販売していきます。で満を持して、キャノン F1 が1971年に登場、ニコンもね F2 もね同じ年に登場させて対抗してきます。このカメラの違いというのがね、まず軍幹部ですけども、軍幹部はねもうキャノンは本当にねオーソドックス、見た目にもねオーソドックスな形をね、他のカメラ、普及機と全く同じ、このねこう、の並びはね、ニュー F1 にも踏襲されていきます。でニコンの方はというと、ニコンあの F2 のアイレベルだとまあ普通なんですけど、どうしてもねこのフォトミックファインダー、露出系を備えるためにはフォトミックファインダーを乗っけなければいけない。これでちょっとね、大柄で、操作性が若干悪いものに、なっていてしまう。慣れてしまえばね、全然関係ないんですけど、多分店頭に並べられてどっちを操作して、どっちが使いやすいかなって言ったら多分ね、何も知らない人は F1 が使いやすいって言うとは思いますね。慣れがちょっと必要っていう意味でね。電源スイッチはね、ニコンの方はね、もうこの、おなじみのね、この巻き上げハンドルをカチッと押したらもう電源が入るっていうね、優れたものになりまして、キャノンの方はね、これ FX はでもそうですけど、この後ろのダイヤルをオンにしなければならないし、終わった時はね、これを回してオフにして、大概ね、スイッチを切るのを忘れますけどね。その両者のねその考え方っていうのが、よく出ている部分だと思います。キャノンは結局何がしたかったのかっていうのはねこれ今につながってるんですね。現在のキャノンってどういうメーカーかっていうと、最近ちょっとミラーレスが出てきてちょっと変わりつつありますけど、普及機を大事にしてるんですね。EOS KISS シリーズでとりあえず初心者を取り込んで、で中級機上級機にねステップアップしていってもらおうっていうね流れを、作ってます。キャノンはね普及機をねすごく力を入れるメーカーでして、この F1 もねその普及機と延長線上に、作ったハイスペックカメラということでね、その辺がよく出ていますね。ニコンの方はというと、ニコンって、ね、名乗れるのは、フラッグシップ機だけで、この当時はね。で、復旧機はね、ニコマートっていう、ニコンっていう名前を付けるのを禁止されたような状態に、なってるわけですね。まあ、それはね、後にね、ニコマート FT2 の後だったかな、なんだか忘れたけど、ニコンって名盤が変わってそのニコマートっていう名盤をニコンに変えてくれるっていうサービスもあったらしいですけど、まあ普及価格帯のカメラを大事にして、顧客を増やすっていう作戦にキャノンは成功していきますね。どっちがね、どれだけ売れたのかはわからないんですけども、キャノン F1 はセールとしてはね、成功していきますね。イメージ作りもうまいです。作りはね、全くね、普及機、なんですけども、色はね、ブラック専用ということで、高級機はブラックだよって。普及機はね、シルバー、高級機はブラック。で、普及機もね、ブラックにできるけど、1000円余分に払わなきゃいけないということでね、キャノンはイメージ作りがね、上手に成功していきます。はい。基本性能なんですけども、ニコン F2 も、キャノン F1 も、横走り、チタン膜フォーカルプレーン、を採用しています。どちらも同じ2000分の1までなんですが、ニコン F2 はね、
セルフタイマーレバーを使用してね、シャッター速度、スローシャッター10秒までね、設定が可能です。F1 はね、どうかって言っても1秒までしか設定できないっぽいですね。多分そうだと思います。で、ファインダーの視野率はね、ニコン F2 は 100%、キャノン F1 はね、97% とこう取っていますね。で、速攻方式は、ニコン F2 が、中央部重点平均速攻で、キャノン F1 は中央部部分速攻になります。これはね、どっちがいいかって言ったら、まあ、構図つけがたい部分ではあります。好みの問題でもありますね。中央部平均重点平均速攻は、風景写真とかを撮ってる人にはね、都合がいいかと思います。中央部部分速攻はね、もうスポット速攻的な使い方ができますんで、ポートレートとかもね、使う、撮る人、にはね、こっちの方がもしかしたらいいかもしれません。で、この2台なんですけども、次に、堅牢性ですね。故障はね、どちらも故障しにくいカメラになります。全機械式でありますし、メンテナンスをすればね、完全に元に戻るっていうね、のはどちらも同じです。ただね、重量がね、もう明らかにね、F1 が重いです。もう絶対重いです。このフォトミックファインダー、でっかいファインダーがついているにもかかわらず、F1 の方が重いですね。F1 はね、どういう形で作られたかっていうと、落っことしてもね、外装だけ交換すればね、治るっていうね、感じで作ったんですね。で、ニコンはどうかっていうと、ニコン F でね、十分堅牢であったから、多分そのまま引き継いだんだと思います。どちらもね、堅牢は堅牢です。頑丈なんですけどね。まあ、しょっちゅうカメラを落っことす人は、キャノン F1 の方がいいかもしれません。っていうか、まあ、基本的にカメラって落としちゃダメなんですけどね。で、現在はその部品がもうありませんからね、キャノン F1 も落とせないのは同じです。これ当時の価格はね、キャノン F1 の方はね、わかるんですけど、ニコン F2 の方がね、ちょっと、私出てこない。なかなかね、その忙しくて、ネットで調べる暇もないんですけどね、出てきませんでした。で、電池ね、電池なんですけども、ニコン F2 はね、SR44 が2個ということで、ね、標準で、現在もね、LR442 個でね、流用が可能です。キャノン F1 はどうかっていうと、これ MR9 なんですね。MR9 はね、すでに販売が終了しておりまして、水銀電池ですからね。で、電圧を合わせようと思ったら、どっかのカメラ屋さんが出してるアダプター、減圧アダプターを使ってね、LR44 をね、1.3V に落とさなければいけません。僕のやつも 1.3V に落として使ってあります。まあ、1.5V でも遜色なく使えるっていうのを聞きますけど、ちょっとやったことないんですけどね。まあ、その辺はニコンの方が先進性があったということになりますね。ファインダーの見はね、どちらも素晴らしいです。どちらも交換式ファインダーでいろんなファインダーを選ぶことができます。この2台ね、本当に構図がつけがたいカメラになります。まあね、どっちが好きか、キャノンが好きかニコンが好きかとか、デザインが好きか嫌いかとか、もうそういうレベル選び方でもいいとは思いますね。相場、価格帯もね、そんなに変わらないと思います。安いものは、ボディだけで1万円前後から、メンテナンスの費用もね、ニコンもね、その上手にメンテナンスするショップがありますし、キャノンも有名なショップがメンテナンスしておりますんでね、どちらもね、メンテナンスの、不安はないと思います。これね、視聴してる方はね、その、どっちが優れているっていうね、コメントをね、多分期待すると思うんですけど、構図はつけがたいですね。まあ見た目と、まあ FD レンズをたくさん持ってとか、その F マウントのレンズをたくさん持ってるとか、そういう選び方でもいいでしょうし、欲しい方を買えばいいんじゃないかなって思いますね。難しいところではあるんですけどね。で、最後にちょっと作り込みですね。作り込みはね、ニコン F2 が上です。これね、もう裏蓋を開けたらね、もう一目瞭然なんですよ。裏蓋を開けましてね、キャノンのね、F1 の方はね、これモルトプレーンを使ってます。僕のはね、代用モルト、フェルト台で対応してますけど、で、ニコンはっていうとね、もう、ニコン F の時代からそうなんですけど、モルトプレーン使わずに遮光できてるんですね。これはね、その、モルトが劣化してもね、
あの、モルトがないから劣化しないんだけど、モルトの劣化する心配がない、車高漏れの心配がないという意味ではね、安心して使えるということで、ニコン F2 の方がこれは上ですね。まあ、構図付けがたいカメラではありますね。まあ、あの、欲しい方を選んで買えばいいんじゃないかと思います。どちらも楽しいカメラです。ただ、キャノン F1 の方が重たいんで、しんどいわっていう人はね、ニコン F2 を選んだらいいと思います。まあそんな感じですね。はい、今日のね、あのカメラの比較はこんな感じになります。いかがですかね。まあレンズのコーティングとかもね、なんか差があるって聞きましたけど、このニコンの方もね、そのこの日本光学名じゃなくて、このニコン名のオートニッコールですか、ニッコール SO とか、こっちはねマルチコートになっていくらしいんで、カラー写真もねもう全然問題なく撮れるし、日本光学名のそのモノコートのカラーが好きだっていう人もいますね。で、キャノンの方はね、そのレンズがねコロコロ変わってね、もうどれがどれか分かりません。僕 50mm のね、そのキャノンのレンズ 50mm の 1.4 のレンズとりあえず全部揃えたんですよ。 FL50 の1型2型で FD50 の、1.4 無印、SSC で NewFD50mmF1.4、ここまで全部揃えました。その辺はね、将来的にちょっとどういう色味が違うのか、解像度、その辺はね比較していこうと思いますので、まあ交互期待ということで、この2台にはねカラーフィルムを詰めて、今後写真を撮っていこうと思ってます。はい、今日の、比較の動画はここまでで、ここからはね、視聴者様の作品のコーナーになってまいります。はい、作品紹介のコーナー、トップバッターは1都市級さん、1枚目がねフィルム比較 A、 ニコン EM マイクロニッコール 105mmF2.8S、コダックゴールド200、2枚目がねフィルム比較 B、ニコン F80D AFS ズームニッコール 28300G、RDP3、プロビアですね、取られております。1枚目なんですけど、このフィルム比較 A ということなんですけど、これ普通に作品としていいと思います。これコダックらしい色っていうのはねちょっと分かりにくい写真ではありますけど、いい色が出てますね。2枚目はねもうね、プロビアのね青、プロビアって結構青がいい色で出るんですよね。と紅葉の赤、素晴らしい発色で出ていると思います。はい、一田敷さんありがとうございます。次はね北野隆さんの作品、ねモンスターってタイトルですね。ヤシカエレクトロ 35GT、コダックカラープラス200、が1枚目で、2枚目がねオリンパス OM10 トキナー 70210F3.5、富士 C200 別々の公演を撮ったものです。1枚目は倒れた木の根元、2枚目は岩のオブジェ、光と影の当たり具合の良かったよから撮りましたということですけど、これ1枚目の方はちょっとエモ系の写真になりますかね。2枚目の方はね光がね素晴らしく入って、いい写真になっておりますね。ちょっと今流行りの写真ですね、どちらもね。はい、北野田さんありがとうございます。次がね、テラーさんの、作品で、タイトルがね自慢の公園、カメラがニコン F2、レンズ AI ニッコール 50mmF1.4、 フィルムがロモグラフィーカラーネガティブ400ということです。で写真なんですけどね、粒子の出具合とか発色具合からいってちょっとアンダーなのかな、だいぶアンダーだったと思います。ちょっとねこれもエモ系の写真になりますね。ちょっと狙ってるのかな、もしかしたらエモい写真っていうのはね、僕もねちょっとエモい写真をね撮ってみようと思っていろいろ考えてるんですけど時間がありません。テラーさんありがとうございます。次がねサムライジャパンさんの作品、タイトルがね勝ち無心の休息、カメラがねペンタックス K01、レンズ 1855F3.5 で撮りましたということでね、ヤフオクで買った最初のデジタルキットレンズでした。ほぼ動かないので撮るのは
楽でした。トリミングしてありますということですね。これね、ドンピシャのタイミングでものすごい解像度、まあデジタルらしいとはいえ、ものすごい解像度で撮ってますね。今ちょっと拡大してみてますけど、拡大しても全然解像度が落ちないですね。なかなかだと思いますね。はい、侍ジャパンさん、いつもありがとうございます。次が落合さんの作品で、良い宿、ということで、これ2枚組ですね。ターリンエストニアかな、これ。2010年7月10日、オリンパスミュータフ6000で撮ったモノクロ写真になりますね。これ本当に良い宿ですね。バスの方はね、こんなものかなって思いますけど、ベッドはいいベッドですね。外国でね、ちょっと宿泊したことがないんで、ちょっとその雰囲気的にはわからないんですけど、これはいい宿だと思いますね。落合さん、ありがとうございます。今日のね、作品紹介は、ここまで。ちょっと待機者がね、3名ほど出てるのかな、2名か、出てるのかな。はい、次はね、俺のカメラのコーナーになってまいります。はい、俺のカメラのコーナー、今回はね、野良旅人さんの俺のカメラ、待機者預金してるようなので引き続き俺のカメラに投稿しますということで、小西録パール4かな、これ、60年くらい前の古いカメラで645の中盤フィルム用です。購入時はオーバーホール済みだったのでかなり綺麗でした。今も綺麗です。いや、綺麗ですよこれね。蛇腹が破けないか怖かったのですが、裏面に布が貼ってありかなり丈夫なのを知って、少しだけ安心しました。レンズはヘキサなのでかなり綺麗に映ります。 75mmF3.5 って言ったら、まあ中盤で言ったら標準的なレンズですね。たまに三脚立てて風景写真としてると目立ちします。畳むとコンパクトなのです。お気に入りです。僕もね、蛇腹のカメラ持ってる、オリンパスのカメラ持ってるんですけどね、蛇腹があの穴が開いてて使えない、修理しなきゃいけないんですけど、これね、程度も良くてね、いい感じですね。まあメンテナンスをすればね、機械式なんで、使いますけどね、蛇腹のカメラはね、やっぱちょっと怖い部分があって、抵抗がある人が多いかもしれないですね。はい、野良旅人さん、ありがとうございます。次が、ちょっとね、待機者、3名ほどになってるんですけど、波があるんで、今日の俺のカメラの紹介1名ということにします。次はね、やったやっちまったのコーナーに行きます。はい、やったやっちまったのコーナー、ヤフーコングよも別名桃色山梨さんの、やったやっちまった、これやどっちだろう、ヤシカ TL 編ということでね、以前ヤフオクで購入したカメラ、各シャッター動作に問題なく露出系も問題なし、気を良くしてセルフタイマーを動作させたら8割ほど動いた後固着しシャッターが切れなくなりました。その後はいろいろ試しましたが、未だに1枚も撮影できていません。その後購入したカメラカメラはタイマーを触るのをやめました。これやっちまったんですね。いやータイマーね、セルフタイマー、これ明らかにね、そのもう皮を剥がして、いろいろ試したんでしょうけど動かないんでしょうね。これ M42 マウントのヤシカになるやつ、僕もね M42 マウントのヤシカ1台持ってて、今撮影中ですけどなかなか進まないんですけど、僕もね、セルフタイマー触るのやめようと思います。ヤフーコング別名もの桃色山梨さんね、投稿ありがとうございました。今日の動画はねこんな感じになっていきます。で、次の動画なんですけどね、もうネタがって、ね、てんこ盛りにあってね、もうどうしようかね、ピヨピヨになってます。オリンパスのレンジファインダーカメラとか、リコーのねデラックス、リコーデラックス35とか、の作品作例も出来上がってきてるんですけども、ちょっとねまたヤフー僕で落札したんでね開封動画がね割り込んでくるかもしれませんが、次の動画はねそんな感じでちょっと流動的になってます。撮影もねなかなかねうまいこといかなくてね、まああの雨がね、雨ばっかりなんでね、ちょっと光のない写真撮るのも飽きちゃったって感じになってるんですけどね、まあぼちぼちね写真を撮りながら、
撮影のね、していこうと思ってます。はい、今日の動画はこんな感じになります。面白いなと思った方、ためになるなと思った方、今後も見たい方ね、チャンネル登録ぜひぜひお願いします。ちょっとね、チャンネル登録の勢い鈍ってきてます。で、このね、動画、高評価、コメントにね、支えられております。ぜひぜひね、高評価をね、ちょっとポチッと押してください。で、コメントね、コメント返し、ちょっと、時間はかかっておりますが、一応ね、見落とさない限りは全部、コメントを返していくつもりでいてますんで、コメント返しはね、ちょっと時間かかりますけど、ぜひぜひ、コメントお願いします。はい。では、今日の動画はこんな感じで、次の動画までまた、お待ちくださいませ。ごきげんよう。さよなら。